らを見れるのは何？確かめ合いもしない君に何を求めてんだろうかわからないままだ君を好きだというには君を知らなすぎるから愛という恋とは違う種を育まなきゃね僕を好きだというなら僕の僕を愛して僕はさ誰より僕の幸せを願ってるんだ繋がりたくなるのはなぜあなたに愛がしない恋何を求めてんだろうかわからないまでもいいや君を好きだというのはそばにいたいきっとまた違うものを養わなきゃね僕の一部みたいに君の一部みたいな恋という早いのもんじゃないと信じてるんだ好きだというのは君を知らなすぎるから愛という恋とまた違う種を育まなきゃね僕を好きだというなら僕の僕を愛してまず君の話を聞かせ